眠りながら聞ける名言集。やる気が出る名言。夜、眠りに入る前に、やるべきことをまだ実行していないと思い出したら、すぐに起き上がり、実行しなさい。ドストエフスキー。何も咲かない寒い日は、下へ下へと根を伸ばせ。やがて、大きな花が咲く。高橋直子。何かに挑戦したら確実に報われるのであれば、誰でも必ず挑戦するだろう。報われないかもしれないところで、同じ情熱、気力、モチベーションを持って継続しているのは非常に大変なことであり、私はそれこそが才能だと思っている。羽生善治。天才とは、努力する凡才のことである。アインシュタイン。成功と失敗の一番の違いは、途中で諦めるかどうかだ。スティーブ・ジョブズ。小さいことを積み重ねるのが、とんでもないところへ行く、ただ一つの道。一郎。途中で諦めてはいけない。途中で諦めてしまったら、得るものより、失うものの方が、ずっと多くなってしまう。ルイ・アームストロング。できると思えばできる。できないと思えばできない。これは、揺るぎない絶対的な法則である。パブロ・ピカソ。努力する人は希望を語り、怠ける人は不満を語る。井上靖。お前の道を進め。人には勝手なことを言わせておけ。ダンテ。生きるというのは、瞬間瞬間に情熱をほとばしらせて、現在に充実することだ。過去にこだわったり、未来でごまかすなんて根性では、現在を本当に生きることはできない。岡本太郎。やる気を起こさせるには、とにもかくにも、やり始めるのが一番だ。小林一三。努力だ、勉強だ、それが天才だ。誰よりも3倍、4倍、5倍勉強するもの、それが天才だ。野口英世。君が次に叩く一回で、壁は打ち破れるかもしれないんだ。松岡修造。真面目とは、実行するということだ。夏目漱石。人生の大きな最終目標は、知識ではなく、行動である。ハックスリー。
考えは言葉となり、言葉は行動となり、行動は習慣となり、習慣は人格となり、人格は運命となる。マーガレット・サッチャー。誰もあなたの代わりに行動してくれる人はいない。オグ・マンティーノ。諸君にとって最も容易なものから始めたまえ。ともかくも始めることだ。カール・ヒルティ。束縛があるからこそ私は飛べるのだ。悲しみがあるからこそ私は高く舞い上がれるのだ。逆境があるからこそ私は走れるのだ。涙があるからこそ私は前に進めるのだ。マハトマ・ガンジー。ステップバイステップ。どんなことでも何かを達成する場合に取るべき方法はただ一つ。一歩ずつ着実に立ち向かうことだ。これ以外に方法はない。マイケル・ジョーダン。夢は逃げない。逃げるのはいつも自分だ。高橋歩夢。夢を見るから人生は輝く。モーツァルト。勝つ意欲は大して重要ではない。そんなものは誰もが持ち合わせている。重要なのは勝つために準備する意欲である。ボビー・ナイト。才能なんてその生き方次第で変わってしまう。ストイコビッチ。吹いている風が全く同じでも、ある船は東へ行き、ある船は西へ行く。進路を決めるのは風ではない、帆の向きである。人生の航海でその行く末を決めるのは、なぎでもなければ嵐でもない、心の持ち方である。エラ・ウィーラー・ウィルコックス。夢。これ以外に将来を作り出すものはない。ビクトル・ユーゴ。なりたかった自分になるのに遅すぎるということはない。ジョージ・エリオット。人間にとって成功とは一体何だろう。結局のところ自分の夢に向かって自分がどれだけ挑んだか努力したかどうかではないだろうか。岡本太郎。ライバルに差をつけたいのなら環境を変えてほしい。なんだかんだ言っても一度ぬるま湯に浸かってしまうとなかなか抜け出せない。だから何か物足りないと思ったら自分のことを知らない環境に飛び込んでいってほしいと思う。本田圭佑。新しい門出をする者には新しい道が開ける。
相田光雄。人生は自分の思い通りになんかならないと思っている人は、自らが思い通りにならないことを望んでいる人です。ジョセフ・マーフィー。人間はその人の思考の産物に過ぎない。人は思っている通りになる。マハトマ・ガンジー。必要なのは才能じゃない。練習、練習、練習。それだけだ。マイルス・デイビス。もう一歩。いかなる時も自分は思う。もう一歩。今が一番大事な時だ。もう一歩。武者の工事実篤。偉業は一時的な衝動でなされるものではなく、小さなことの積み重ねによって成し遂げられるのだ。ゴッホ。焦らない。でも諦めない。斉藤茂太。どうせ無理は楽したいから。植松勉。未来は明日作るものではない、今日作るものだ。ピーター・ドラッカー。すべての夢は叶う、もし追いかける勇気があるなら。ウォルト・ディズニー。